表いたしましょう。それは、セブンティーンポーカー。セブンティーンポーカー？ポーカー、それは嘘、ハッタリ、ブラフ、5枚のカードをめぐって展開される腹の探り合い。まさに駆け引きの極致。ただし、セブンティーンポーカーで使われるカードは、その名の通り17枚。エースからジャックまでの絵札以上のカード、ワイルドカードのジョーカー、この17枚のみです。それだけ？はい。ただ、ルールは普通のポーカーと全く同じです。ファイブカード。ロイヤルストレートフラッシュ、4カード、フルハウス、ストレート、スリーカード、ツーペア、ワンペア。役の順位は次の通りです。エースの5カードが最高の役となります。では、リハーサルを行います。各チーム代表者を1人お選びください。